デブです。デシです。ですがなかったですね。いいんですね。ですって言った言った。聞こえなかったのね。はい。はい、よろしくお願いします。実は、カードレビューの時に必ず僕がやるこれ、変な謎の行動があるんですけど。ありますね。いつも失敗してるじゃないですか。うん。2枚までいつも成功するけど、3枚目が取れない。取れないじゃないですか。うん。うん、この人できない人なんだろうと思われてるんですよ。うん。ね。うん。だけど、できるんです。本当は。はい。いやいや。だから、あれね、カードレビューで初めて出したデックだから、うん、その、厚さがわからない、滑りがわからないからできないんで、本当はできるんですよ。はい。この間のこれとか、これ失敗したやつですけど、うんうん、これでもできます。例えば1枚でやりましょうか。うん、だって1枚2枚は成功してるよ。じゃあ3枚から。はい。1貼らなくて大丈夫ですよ。できるんですね。できるっていうところどうしても見せたいらしいのでお付き合いください。ね。はい。ほら3枚。おこれ、ね、今までテレビあの前で初めてでしょ成功したの。うん。今度4枚。あ、4枚。5枚は。5枚にいきなりいかないのね。ちゃんと4枚。5枚はこれないの。うん。そう。ほら。うん。4枚でもできる。はい。で、4枚でやったら、まあ、本当はエースでやるんですけどね。うん、次はね、4分の1。うん。つまり、ハートならハートだけ、うん、で、こうやってやるんですよ。それを毎回、新しいデッコ開けると、やるお家でやってる。家でやってる。でこれができるともう初めての触ったデックでこれができるともう自分の手に相性いいなっていうのがほらあじゃあこのデックはちょっと模様がとても可愛らしいですけど、はい、絵がね、はい、師匠の手に合ってるっていうこと？いやこれはもう触ってるから分かっちゃってるんですあなるほどね、うん、例えばこれ、まあ、ちょっと別のね、ケースですけど、ケースに入れて、最後、これで終わるっていうのが、これが、ほら、できた！いや、できたけど、ね。うん。っていうのでした。ちゃんちゃん？ちゃんちゃん。やる？キャップも。いや、私、できる気しないですけど。できます、できます。教えます、教えます。これ、はい。こうやって、はい。こうやって、はい。ポンって取るの。ポンですね。うん上げてやり方です。これはね、昔徹子の部屋っていう番組で、うんうん、あの引田天功さんが徹子さんに教えてたやつなんです。あ、そうなん。なんかそういう風に言われるとやってみようかなっていう気になる。でしょ？うん。ね、徹子さん。けど師匠が勝手にチャレンジしてるだけならうーんって感じだけど。なので僕いいですか？はい、いいですよ。上に上げて前に押すんです。はい。こういうことです。ちょっと折っちゃいましたけど。やってみます。はい。言っていいですか？はい、はい、これあのリアルに何か手品のをやる、うんま、カードマジックで役に立ちました？これですか？はいこれね、うん、これできるぜっていうもう一回言うね、はい、もう一回ね待って僕もやるんですよ、はい、せーのこれ誰でもできる、これ誰でもできる、簡単にできるできなくても、多分、はい、カードマジックはできるから大丈夫です。本当ですか？はい。じゃあ、やっぱりハートでやろう。ハートのエースが一番、おお、可愛くていいんで。これでハートのエースでできたら何かいいことありますか？うん、ちょっとじゃあこのぐらいにしときましょう。これなら簡単ですから。いきます。せーの。てってれー。ドッキリでした。